bayaw to. Mana bayad to. Kura-ura boy te baka. Nato ito may ni. Baru may te to tama to hey. Dai. Baru no te fate. Tangi te pan. Tama to tapay we. Pauli mai te uli no te tai. Ureira. Boy te baka. Katu. Hai.
トゥーキルがでバカでイエーってファザラーいいのが前のトゥーテキエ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 トゥーテキエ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 
こう出てくると次がもうファイヤーっていう感じの流れになっちゃいましたが、そうです、この後も、ファイヤーダンスの方を引き続きお送りいたします。でも私この衣装じゃちょっと次は火には入れないですね。ということで、次のこのショー、このダンスはターキくんのみで、ファイヤーの方ねやっていきますので、ぜひ皆さんの、応援よろしくお願いします。さあ何を言ってくれるんでしょうね。ターキは何でもできるからね、1本2本、去年ねこちらのステージをやったポイボールに火をつけてやるのも本当に良かったんですが、今日はどうでしょう。みんなでターキを呼んでみましょうか。名前はターキです。太一から来ましたターキと言います。それではこの会場の皆さんでターキを呼んでみたいと思います。それでは行きましょう。はい。それではお送りいたします。ターキのファイヤーダンスです。Yaulana
手間か